教区の皆さん、こんにちは。こんにちは。平和の使徒推進本部が送る教区代表者会議を知るの時間です。聞き手の竹内です。この番組は2021年11月23日に開催予定の2020教区代表者会議について、毎回ゲストをお呼びして教区の皆さんへ分かりやすくお伝えするものです。第1回目の今回は、白浜司教に聞く教区代表者会議開催の意義についてです。ゲストの白浜司教様です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。次に、教区代表者会議の目的を当初一つとして、教区の歩みを振り返るっていうこと、それから2番目に教区創立100周年の迎え方、祝い方を考える、3番目に、教区100周年後の教区の優先課題や目標を考えるの3つを掲げられました。ここ10年間の教区宣教志牧活動を評価し、現状を踏まえ今後の中期的な宣教志牧活動の目標や評価基準を立てていきますが、教区代表者会議を有意義なものにするための大事な点は何でしょうか。はい、ありがとうございます。広島教区では、私の前任者である当時の前田万葉司教様時代、2013年に教区創立90周年をお祝いしてるんですね。それは覚えていらっしゃいますか。はい、そしてその教区創立90周年の時に、向こう10年間2023年の教区創立100周年までの10年間の教区の目標や優先課題が打ち出されて、そこに向かって漕ぎ出しました。前田万葉司教様のカードにですね、沖に漕ぎ出そうというモットーがあったと思うんですね。教区創立90周年の時にですね、向こう10年間を見据えて広島教区は沖へ漕ぎ出したわけです。ところがですね、残念なことに、まあ、嬉しいことにと言った方がいいでしょうか、前田万葉司教様が大阪大司教区の大司教に任命されました。そしてですね、間もなくしてからですね、枢機卿になったわけですね。広島教区は大司教や枢機卿にまでなる人材を失ってしまいました。約3年ほどだったですかね、3年近くと聞いておりますけれども、司教空位の状態が続いて、2016年の9月に私が広島教区へ赴任してきました。今年の9月でちょうど4年になります4年ですね。こちらに着任したばかりの頃、私は平和の使徒推進本部の本部長であった小江塚神父様をはじめとして、平和の使徒推進本部の皆様からですね、前任者の前田万葉司教様の時代、教区創立90周年のお祝いの時に打ち出されていた
2023年の教区創立100周年までの教区の目標や優先課題の説明を受けました。そしてできるだけこの流れを受け継いでほしいとこう説明を受けましたよね。それで私はその方向性を大事にしながら優先課題とされてきたことを前に進めていくことが私の当面の務めであると考えるようになりました。しかし私はですね、4年前にここに来たときに2023年までの目標や優先課題がすでに決められていたので、とてもこうやりやすいなという思いをこう受けたんですね。今までのことを引き継いで、それをできるだけ前に進めようとこう私はすればいいということで、これまで取り組んできたわけです。ところがですね、この4年間、私はそのことを意識しながらやってきたつもりではあるんですけれども、やはり力不足を否めません。教区の皆さんにご迷惑をおかけしていることの方が多いかと思います。この場を借りてですね、教区の皆さんにお詫びを申し上げたいと思います。本当にすみません。そこで私は悩みを抱えるようになりました。どんな悩みだと思いますか？自分を出せないとかそういうことではない？ああ、すでに路線が決められているから自分が出せないということですかね。いや、それよりももうすでに敷かれていたレールを大事にするということは私にとってはやりやすかったんですね。私の悩みというのはですね、次のことです。2013年から10年間のことがきれいに決められているのに、教区創立100周年をお祝いした後、広島教区がどのような方向に向かっていけばいいのかということが私の頭の中で空白の状態であるということですね。あと何年ですか？あと3年です、ね、あと3年しかないんでしょう。で、そうなんですよ。で、私はあと3年しかない、教区がこれまで100年間宣教師牧に励んできて、とても大事な節目の時をこう迎えることになるわけですね。ところがその後、広島教区としてどのように取り組んでいけばいいのか、私の頭の中にビジョンがないという、それがですね、私の大きな悩みになってきました。それではっきり言えば、2023年以降の広島教区の進むべき道を神様に祈りながら適切に示すことは私の重要な務めであるとこう認識するようになってきたわけですね。これはとても大事なことだ。しかし私は力が足りないので、教区の皆さんの力をお借りしたい、そういう思いで教区代表者会議を開かせていただくことになりました。私をはじめとして支えてくださっている司祭団、そして修道者や信徒の皆さんと一緒に、教区創立100周年後の教区の歩みを見つめていきたい、それがですね、私の大きな願いということになったわけですね。そこでこのテーマが、共に喜びを持って福音を述べ伝えるためにという標語にまとめられていることについて少し補足をさせていただきたいと思います。広島教区ではすでに全世界の教会が目指してきた新しい福音宣教というビジョンのもとに、もうその前の
時から動き出してきていました。そして家庭へのチャレンジ、教会へのチャレンジ、そして社会へのチャレンジという目標を掲げて、自分にできること、自分の役割、自分の使命を見つめること、これを教区創立100周年のテーマにしています。私の使命ということが教区創立100周年のテーマになっているということですね。私の使命、これまで の教区の歩みを念頭に置きながら、その後の歩みを考えていく中で、私の心にあったことは、フランシスコ教皇様が2013年に交付された福音の喜びという、この使徒的勧告の中で強調されていたことです。この10番で教皇様はですね、次のようにこう教えています。他者に命を与えるときにこそ命は成長し成熟します。つまるところ、それが福音宣教です。したがって福音を宣教する者は常に弔いの時のような顔をしてはなりません。熱意を取り戻し、さらに増していきましょう。たとえ涙のうちに種をまかなければならない時でも、甘美と慰めに満ちた福音宣教の喜びを保ちましょう。現代世界は時には苦悩のうちに、時には希望のうちに良き知らせを求めています。願わくは現代の人々が悲しみに沈んだ元気のない福音宣教者、忍耐を欠き不安に駆られている福音宣教者からではなく、すでにキリストの喜びを受け取り、その熱意によって生活が赤々と輝いている福音宣教者から福音を受け取りますように、とこう教えてくださっているわけですね。先ほど日本の教会でも、共に喜びを持って福音を述べ伝えるための5つのポイントが示されていましたけれども、このことも同じことを教えてくれていると思います。喜びがありますか、そこがですね、一つのですね、物差しになるような気がいたしますね。フランシスコ教皇様はすでにキリストの喜びを受け取り、その熱意によって生活が赤々と輝いている福音宣教者となるように私たちを励ましています。教区代表者会議を有意義なものにしていくための、大事なポイントが私はここにあると思います。この喜びを持って福音を述べ伝えるという、日本の教会が打ち出していた標語をですね、広島教区も、そのまま教区代表者会議のテーマにさせていただくことにいたしました。ありがとうございます。次回もお楽しみに。ありがとうございました。